子どもたちに必要なのは夢を持ってそれが叶うようにする誰かの助けであろうと思います子ども一人一人に潜んでいる適性と素質を見出し夢と才能を育むようにサポートするその誰かになることそれがスウォン市青少年育成財団の夢です 青少年の気持ちや考え方は大人と違うということを私たちはわかっていますスウォン市青少年育成財団のプログラムと一緒なら自分自身を自ら尊重し1日1日を楽しく生きていく素晴らしい人生に向けて準備ができます誰もが特別になれます青少年の皆さんが様々な経験を重ねいろいろなことを身につけることのできるようにそれによって健全に育つように スウォン市青少年育成財団は皆さんの真の学びの場となっております特に由緒のある地元スウォンの歴史と人物文化を知り誇りを持ち堂々とした人材として成長できるようにサポートします一日一日の積み重ねの人生 後悔のない一日を生きてその中で自分自身を大切にできれば楽しい人生が皆さんを待っています坪井市青少年育成財団はさまざまな文化施設で深みのある多彩な活動ができる青少年の楽しい遊び場として他人に対する思いやりを持って自分と家族の大切さに気づいて 存在価値をかみしめ自分探しができるように助けますスモン市青少年育成財団のプログラムと一緒なら日常がワクワクしてきます 授業がが終終わわわっったからといって学びが終わるわけではありません今すぐ夢が叶わないとしても夢を持つ子どもたちがさまざまな活動を通じて情熱を感じ希望が持てるようにそして夢を叶えた自分が想像できるようにスウォン氏青少年育成財団は青少年が未来の主人公として健全に生きられるように彼らの問いかけに 心から耳を傾けさまざまな青少年との交流の中でより大きな世界観が持てるようにしますスウォン氏青少年育成財団が明るい未来をサポートします。 요즘에 이런 시설이 있어가지고 저희들이 동아리 이런 걸 신청해가지고 저희들끼리 예약을 해가지고 이런 시설을 빌리면 저희, 저희들만의 개인적인 공간이 생기니까 일단은 손후배들끼리 친하게 지낼 수가 있기 때문에 서로서로 서로 소통할 수도 있는 기회가 생기기 때문에 즐겁고 친구들이랑 관계도 쌓고 스트레스도 풀리니까 더 깨끗한 마음으로 공부도 할수 있고 그럴 수 있어서 괜찮아데